今回は前回の続きということでカラーを2色入れていきます。一体どんな色になるのかな。そして今回入れていくカラーはもちろんバンキャンディーレッドです。ここが一番楽しいんだよ。ということでキャンディーレッド塗装しました。 0.8mm のラメを使ったので普段使っているコスミックフレークとはギラギラの感じが全然違います。いいね。今キャンディーレッドが乾燥したので次にこちらドクロとファイヤーパターンが合体したイラストを塗装していきます。次にキャンディーブラックを使って輪郭を作っていきます。こちら側ははっきり塗装しないように注意してください。今からここにキャンディーブラックを塗装していくので、このうっすらした部分と綺麗に馴染んでいきます。はい、ということで塗り分けができました。どうですかね。いい感じに馴染んでくれています。あとはこの上にクリアを拭いていくだけです。今捨て拭きをしたことによって全体が艶消し状態になりました。10分から15分ほど乾燥させた後に本塗装やっていきます。今15分経過したので本塗装をやっていきます。
捨て拭きを1回して本塗装を2回しました。クリア塗装を吹いたことによって表面にツヤが出ていい感じに仕上がっております。今1日乾燥させたので、このタイヤハウスの内側にこちらグラビテックスを塗り込んでいきます。本来はここにゴムカバーがついていたんですけど、劣化によって砕けてしまったので、その代わりにアンダーコートを塗り込んでいく感じです。多分これを塗り込んでない状態で走ると砂や小石を巻き上げて、ここの塗装がむき出しになって錆びの原因になるので、アンダーコートを塗り塗りしていきます。ある程度厚みがないと効果が薄くなるので、できるだけ厚みを出すように塗ってください。塗料が乾燥したので、いよいよ組み込んでいきます。今パーツの組み込みが終わりました。それがこちら、アプリリアクラシックレッドバージョンです。今日は天気が悪くてちょっとラメの感じが伝わらないけど、めちゃくちゃギラギラしてかっこいいです。そしてこのドクロとファイヤーパターンが見事にマッチングしたタンク。そしてパーツのつなぎ目ごとにグラデーションを入れてメリハリを出しています。めっちゃおしゃれ、かっこいいね。そしてこの立体的な造形、いいですね。そして今ヘッドライトが車体に装着されていません。これがもともとついていたヘッドライトなんですけど、根元の部分が砕けてもう光軸調整ができない状態になっているので、次の動画ではこのヘッドライトをどうにかしていきます。なので皆さん次回の動画も楽しみに待っててください。それではあなたのメンテナンスが楽しくなるように、レッツバイクエンジョイ。メンバーシップでは完成した動画を先行配信していますので、続きが気になる方がいましたらよろしくお願いいたします。毎週金曜日夜19時より動画の方を配信してます。不定期で動画を配信することがあるので、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。 Twitter、Instagram、ブログをやっていて、動画を配信するより先に最新情報が載っていることがあるので、気になる人がいましたらぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さんまたお会いしましょう。バイバイ。